第18代大阪市長、公共政策ラボ大阪市民交流会、さまざまに活動されていらっしゃいます平松邦夫さんです。お願いいたします。はい、こんにちは、平松邦夫です。今日もうこれご覧になっていらっしゃる方あると思いますけれども、今司会からご紹介ありましたように、本来は今日はLシアターでやってるはずが、緊急事態宣言今日までなんですよね。で、これで、仕方がなく YouTube での配信ということになりましたが、プログラム的にはほとんど変わらない流れで、ストップ維新、住んでよかった町大阪を作る市民連帯集会です。ぜひ多くの方に見ていただきたい。そしてこれ見ながらですね、お知り合いに電話して、おい今 YouTube 見よ、こんなんやってんでっていう形で広げていただければと思います。胸には手作りの知り合いからいただきました SDGs バッジ、キラキラ光ってると思います。この間ですね、新型コロナウイルスのパンデミック、世界の蔓延を受けてですね、本当に多くのことを考えさせられました。多くのことを考えさせられたと同時に、ご紹介いただきましたように、私は大阪市長を4年やっておりまして、一人は万人のために、万人は一人のために、公共は誰のためにあるのかというような思いをずっと持っていたにもかかわらず、この間大阪は一体どないなってんやろうという思いをずっと抱かざるを得ない状況というものがあります。一番顕著に表れているのが、大阪府で新型コロナウイルスにより亡くなった方の数です。これは19日午前0時現在で NHK の集計なんですが、大阪では2589人の方が新型コロナウイルスで亡くなっています。大阪は880万人と言われますね。一方で1200万人とももうちょっとあるとも言われる東京は2589に対して2196人の亡くなった方で、亡くなった方に対しては本当に心からご冥福をお祈りすると同時に、その亡くなられている状況がどうであったのか、多くのメディアがあまり伝えていないように思えてなりません。もちろんニュースなどでは自宅で亡くなった、あるいは自宅療養中に亡くなった、つまり医療のきちんとした対応がなされないまま残念なことの結果を見てしまったという方がかなりの数に上ります。行政を任されていた私としては、こういうことが起きたときに何をまず感じるか、なんでこんなことになってんねん、なんでやねん、病床がない、なんでやねん、そのなんでやねんプラス何ができるねん、そこで何ができるのかみんな考えろという大きな号令を出してこそ行政のトップやと私は思っています。この間の維新姿勢、維新不正の流れを見てますと、しょっちゅうテレビには出てあるものの、こういった号令を、職員に対してどういう形で出したのかというのは一切伝わってきておりません。伝わってきていないばかりでなく、一方では去年11月1日に住民投票を強行し、その住民投票で拒否されたにもかかわらず、広域一元化条例なる、とんでもない、この中身見れば見るほどとんでもない条例というものを作り、それを実際にその現実のものにしようとしている動きがあります。一方でじゃあ困っている人たち、ここまで緊急事態が伸びてですね、飲食店だけではなく、お酒の卸をやってらっしゃる方たち、苦しんでらっしゃる方たちいっぱいいらっしゃいます。私のところに LINE で知り合いから、西淀川の飲食店の知り合いがいるけど、一時の給付金申請、第一次の申請のお金もまだ入ってないんだ、役所に問い合わせたら今調査中ですっていう、そういう答えが返ってくる。その数字をですね、6月13日付の長州新聞、
山口県に本社がある長州新聞が伝えておりますが、それを見てびっくりしますよ。4月8日から5月27日の第3期分の申請、給付金の申請ですね、これが大阪府下で、およそ3万3000件の申請に対し支給率が 24% です。同時期東京を見てみます。東京は7万2000の申請に対して 65%。 これはね、去年ですか、一律10万円という国民に支給されたあの給付金ありますね。あのお金の支給にあたっても大阪市が政令市の中でダントツに遅かったということもご存知の方多いと思います。何やってるんですか、一体何やってるんですか。それが見えない。一方では大阪市の財産を知らん間に持っていってしまうという条例を作り、なおかつその条例を廃止さえすれば元に戻るんやろうと思ってたら、立て付けが違って別の法律で大阪市議会と府議会の了解を得ないことには、この大阪市から分取る言ったら言葉悪いですけど、まあ実質そういうもんですよ。そういう業務委託のお金の流れがずっと未来永劫続いてしまうと、そういう状況にあるということを、ぜひ皆さんにも知っていただきたい。これは UCO 大阪コミュニティ通信社が、大阪市会議員の川島さんの取材をして、その中身をきっちりお伝えしています。ぜひ皆さん UCO で検索してください。大阪コミュニティ通信社の中の、大阪府によるぼったくりを証明する広域一元化条例検証第2弾、口は出すな金と人を出せという恐喝強盗まがいの新組織、大阪都市計画局、ほっといたらえらいことになりますね、という、ちょっと熱くなりすぎましたが、この後はこの先大阪がどうあるべきか、あるいは私たちに何ができるのか、いろんな視点からお話を伺えると楽しみにしております。開会のご挨拶にしてはちょっと長いやないかというお叱りのお言葉もあるかもしれませんし、熱くなりすぎやという方もいらっしゃるかもしれません。でも現実を知れば知るほど熱くならざるを得ないというのが今の大阪の状況であるということをしっかり心に留めて、この YouTube 拡散協力をよろしくお願いします。大変なことになります。以上です。それでは最初の講演に移ります。本日は YouTube 配信のみの開催となりましたが、市民連帯集会は9月17日金曜日午後6時30分 L 大阪を予定しています。ぜひ皆さんもご予定お願いいたします。